どうも、手打ちそば長行の店主の長部です。今日は当店の送別会プランをご紹介しようと思います。この動画のですね、説明文のところに詳しくはって書いてあるんですけども、そこから当店のホームページの送別会プランのページに行けますんで、そこで詳しく見てください。そこにはですね、送別会プランのメニュー、お得なプラン、特典が書いてあります。で、今回この動画では特典を説明しておきます。特典はご予約入れてくれた方にはそば焼酎のボトルをプレゼントさせていただきます。ただし次回当店に食べに来た時飲めるようになります。あと5名様以上のご予約の方は手羽先の塩焼きを人数分プレゼントさせていただきます。あとはお電話でご相談ご確認を気軽にしてください。その時 YouTube 見たと言ってください。ご予約の方お待ちしておりますんでよろしくお願いします。